皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラクフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はラダックレイに滞在中です。ダライラマ法王と CTA はインドのジャグディープ・ダンガル副大統領の就任を祝福しました。ペンバツリン出席大臣はチベット文化専門家会議の海外式に出席しました。チベット亡命議会は民主主義強化のためのワークショップを開催しました。インドのチベット支援団体と議員フォーラムはチベットの大義のための会議を開催しました。ダライラマ法王は8月7日日曜日、ジョグラムサルのチベット子供村の学校にて、ラダックのチベット人コミュニティに向けて講演を行いました。法王は演説の中で自分と何万人ものチベット人がインドに避難することになった状況を思い起こし、時代は変化しており、真実は必ず勝つと述べ、そのために強さを保ち続け、兄弟姉妹としての感覚を失わないようにと聴取に強調しました。아더보도 상매 하섬 도서 직지시 대버리 나패시 세 로 니슈사나 땡데 데그리 에 데리는 그냥 사mol로 나르신도 심슈 깨네 아니 표자심만 사mol로 대화도 덤지 요매버체니 다자는 신체니 슈아 아니 지금 전부는 요한테 두그리 아주 벽을 땐다 세니 아주 시시매마 냠도 좀니这些罗里가든 지야 지금 뒤수시 때인데 용스 배시 용야래 애가 사모로 대부지 쉬시 애가 저시들이 쉬야이 法王はさらにヒマラヤ地域の人々に対してブッダの教えに積極的に関心を持ち、教師の話を聞いたり本を読んだりして学んだことは振り返り、理解したことについて瞑想をするようにと勧めました。8月10日水曜日、ダライラマ法王はラダック州リングシェット村のリングシェット総院で行われた夏の大討論会の参加者にカダンバ、ゲシェ、ラリン、タンバの心を訓練する8つの教えについて簡単に教示されました。法王は例からヘリコプターでリングシェット村に飛び、そこから車で総院の横のグラウンドへ向かい、学校や総院で仏教哲学を学ぶことの意義を強調されました。翌日、法王はラダックのザンスカル渓谷で人々からの熱烈な歓迎を受けて、バトマンで高官らと会い、ヒマラヤ地域における仏教の教えの重要性を強調されました。ダライラマ法王は8月4日月曜日、インドの副大統領に選ばれたジャグディープ・ダンガル氏に祝辞を述べられました。法王は長く豊富な公務経験を持つダンガル氏は、この偉大な国家と国民のために成果を収めることができるでしょうと述べ、祝福と祈りを捧げられました。また、チベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長とペンバツリ出席大臣は、チベット人と中央チベット政権を代表してて、ジャグディープ・ダンガル氏が圧勝してインドの副大統領に選出されたことに祝辞を伝えました。ペンバツリ出席大臣と宗教文化省のチミ・セヤン局長は8月10日水曜日、中央チベット政権宗教文化省主催のチベット文化専門家会議の開会式に出席しました。この会議はダラムサラで2日間にわたって行われました。出席大臣はチベット語や宗教に重点を置いたチベット文化や芸術の保存の重要性を強調して、チベット人の国外分散が急増している
ことにもかかわらず、亡命チベット人コミュニティが根強く残っていることに着目しました。また、チベットの言語、宗教、文化、芸術を次世代に伝えるための環境を作り、観光事業の導入によって亡命チベット人コミュニティと協力を維持するアイデアを提案しました。チミ・ゼヤン局長は挨拶の際に会議の目標について解説しました。現在、中国共産党政府の政策によりチベットは中国化され、チベット独自の文化は不安定な状態にあります。そのため、チベット文化の保存を促進するには、宗教文化省のチベット文化の開発戦略プログラムの下でいくつかの会議が予定されていると述べました。このチベット文化専門家会議では、亡命チベット文化の現状と今後の展望についての談話を行います。2日間の会議には、各機関の著名な理事や委員長、学者、作家、芸術家などからなる計23名のチベット文化の専門家が参加しました。亡命チベット代表者議会の憲法ソナムデンベル議長とプルバ・ドルジ・ギャルドン議員は8月4日月曜日からラダックのソナムリンチベット人居住地にて、チベット亡命議会がラダックのレージャンのチベット人地方議会のために民主主義強化のための草の根活動に関する5日間のワークショップに参加しました。議長は演説の中でチベット人地方議会を設立する目的について参加者に説明しました。地方議会の設立は民主主義体制にとって重要なことであり、ダライラマ保護の意向でもあります。また、チベット民主主義政治の発展やワークショップの計画とその重要性についても言及しました。プルバドルジ・ギャルドン議員は予算規則や議会手続き規則などを例に挙げ、憲章の指示に従って規則と規定がどのように形成されるのかについて講演しました。ワークショップにはトゥンルプタシ大王役員をはじめ、ラダクレジャン地方のチベット人地方議員やチベット人地方自由運動のメンバーらなどの35名が参加しました。8月3日水曜日、インドのチベット支援団体の最後調整機関である CGTCI チベットの大義のためのコアグループインドと超党派インドチベット議員フォーラム API-PFT の会議が2022年8月3日ニューデリーのインド国際センターで開かれました。 CGTCI 議長のアルゲ・クリメイ氏は参加者らを歓迎し、 CGTCI および API-PFTダライラマ保護、そして中央チベット政権とチベット文明議会について説明しました。さらに2014年のチベット復興政策、チベット難民の福祉やインドへの定住、チベットの環境保護、そしてダライラマ14世の転生などについて説明しました。超党派インドチベット議員フォーラム API-PFT の強化についても議論し、チベット問題に取り組むためにフォーラムの会議を随時開催することも提案したものです。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。